2番線に大日行きが到着します。危険ですのでホーム柵から身を乗り出したり物を立てかけたりしないでください。2番線に到着の電車は宮古島方面大日行きです。 The train on platform 2 is bound for Dainichi via Miyako-jima.ご注意ください。扉が閉まります。ご乗車ありがとうございます。この電車は大日行きです。次は中崎町です。出口は右側に変わります。車内からリュックサックを背中から下ろし前に抱えたり網棚に上げるなど他のお客様のご迷惑にならないようご協力をお願いします。医学部合格を目指す医学部受験の富士学院 ECC 国際介護専門学校 ECC コンピュータ専門学校 ECC アーティスト美容専門学校へお越しの方は次のおください。めっちゃ調子よかった。
Eisenji Line and Hankyu Line. 扉が閉まります。ご注意ください。次は宮古島です。The next stop is 宮古島。Station number T17。大阪メトロではお体の不自由な方へ積極的にお声掛けを行っております。お客様もお困りの方を見かけられた場合はお声掛けをお願いします。宮古島自動車学校小林産婦人科1号出口を裏手に日帰り国内小手術の早川学会をお越しの方は次のおください。Station number T17. 扉が閉まります。ご注意ください。次はノエル神代です。The next stop is ノエル神代。Station number T16。お客様にお願いします。扉が閉まります。ご注意ください。次は
関目高殿です。The next stop is 関目高殿 Station number T15。 丁寧な診察と納得の治療、耳鼻咽喉科皮膚科泉川クリニック、勝田皮膚工場直売のメンズレディースオーダースーツ M2 ブランド関目高殿店、東京出口最寄り、土曜も夜8時まで診療。浦田デンタルクリニックへお越しの方は次でお降りください。Station number T15。 扉が閉まります。ご注意ください。次は千林大宮です。The next stop is 千林大宮 Station number T14。 4号出口すぐ、目立たない矯正や歯のお悩みを相談できるステラシカ、美容鍼灸総合整体の塩川鍼灸接骨治療院にお越しの方は次でお降りください。
停配置です。岩形筋線がお乗り換えです。まもなく扉が閉まります。ご注意ください。次は森口です。The next stop is 森口 Station number T12。夜間透析対応内科人工透析の小野山診療所。ガス給湯器のスピード取り替えは青木産業へお越しの方は次でお決めください。本日も大阪からご利用いただきましてありがとうございました。終点第2出口は続いて右側です。
南線に停車中の電車は先発、矢野南行きです。The train on platform 2 is bound for Yao Minami.